みなさんこんにちは、こんばんは、アスカです。今日はスーパーマリオメーカー2で遊んでいきたいと思います。ヒカキンさんのコースやってみる。これ本当のヒカキンさん？ヒカキンさんのコースなんかちょっと有名、なんかすごい難しいって有名なをツイッターで見ました。ちょっとやってみましょうか。ベストタイム目指そう。ベストタイム21秒。わろた、いきます。大ファンですって。ここで大ファンっていうのか。私も書いとこう、大ファンです。これで登っていっちゃう。おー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 おお、こうして、おにゃー。とりあえず右側に進む感じですな。これヒカキンさんがやってる動画みたいな。上からはいけないね。ヒヒヒヒヒ。ここ怖い。ここどうやって行くんだろう。ネコクッパちゃん、こんな感じ。ダメか。たまに操作が言うこと聞かん。やめてって言って、これでもうシャッ。お、できたできたできた。惜しい。コツはつかめたぞ。うさささささ。シャッ。オッケー、できたー、できたよー。わっ、嘘でしょ、びっくりしたよー。おー、シャシャシャ。だいぶ飛距離出ました。オッケー。タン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 。この音楽好き。ほっ、よっ、オッケー。で、こっち行って、こっち行って、こっち行って、ドスくるけど注意して、普通に行けば大丈夫。これずっと行けば大丈夫じゃない？にゃべ、大丈夫か。ブンちゃん、ブンちゃん来てる。けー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 、来たー。何が出るかな。お、オッケー、オケバルピーポー。まさかこれで登って適当に置いた感じがするけど、ヒカキンさんはきっと考えて作ってるはず。なんか適当に作った感じだけど、きっとデカキンさんなら。ちなみに今デカキンさんって言っちゃった。ケイチさんのコースやっていきましょう。改造ライトクラウド N N? うん。ドゥドゥドゥチョン。して、はい、乗ります。乗りまして、持ちまして、はい、投げまして、おおで、これはブランブランして、私ドスの上に塗る。え、乗れんか、やっぱ。てれれれれれれてれれてててて、おおおお、はい、あ、やべ、こいつもいけそうな気が。いけない、今ので。超真剣にやります。今までで一番真剣にやります。これを取ることも、これ投げることも、今までで一番真剣にやります。うん、あー、きたきた。こっからも真剣に生きていきます。真剣とは関係ない。真剣にはやりません。休みの前の日の夜中みたいな、そんな感じ。休みの前の日の夜中、それは超超楽しい時だよ。めちゃくちゃ楽しいよ、休みの前の日の夜中は。ほっ、よっ、めっちゃ楽しい。ほらほらほら、休みの前の日、やっぱこれだよね。休みの前の日はもう超夜更かしだもん。あー、やっぱり仕事になったみたいな、そんな感じ。人がいないからやっぱり仕事来てって言われた時のあの絶望感。ひょー。で、ここ結構届かないから、よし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 。で、これ投げんのか。ほっ、よっ、いけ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 、やっぱいい。これは死ぬ覚悟。はい、死ぬ覚悟。投げる。で、すぐい。で、ここすぐ取る。もう取る。よし。あー、なんだよいいや。うーん、失敗したよ、今ね。焦った焦った、焦りんちょだった。よっ、あー、これ雲の中もさ、ふしゃーって入れたらよくない？ふしゃーって想像してごらん。ふしゃーって、はい、よし、オッケー、2コース成功したよ。はい、よっ、オッケー。で、上投げて、で、スピン。忘れるとこでした。え、あいつまた音符紐を、音符紐を身につけおって。最近流行ってんのかな、音符紐。
私もおんぶひもしようかな。で、背中に人形を背負わせておいて、お母さん気分を味わう。はい。疑似体験。あ疑似体験の話をしていたら終わった。で、上投げてせん。で、お母さんになるから、この子お母さんになって。よっ、いけんの、うぅ、あ、これで。よひー、いつもヨッシーおんぶしてくれてありがとう。めっちゃ似てるやん。めっちゃ水彩画みたいやん。面白かった。いぬ。にょん。お、コーラコースだ。一回地面から離れたら着地しないで、ゴール。嘘でしょ？もう着、もうダメってこと？この敵に当たるのはいいってことね。みんな無理ーっつってる。うえ、うん、よっ、あ、待って。いいんすか？いいんすか？これ言っちゃった。ダメか。あ、でもこのまま行け？いけないか。あー、怖い。怖いことになっとる。で、チョロップ踏んで上投げて、チョロップして、で、チョンして、あ、行っちゃった。ほっ。で、取って、チョロップ。OK。で、左。はい。チョロップ。来たー！あおう！あおう！みゃみょみもまみもみも。ぷい！この豆の木、さあ、ちょっと敵っぽくない？当たったらアウトっぽくない？いいね。はい、続いては、ウォールジャンプマニアやっていきます。壁キックマニアということですね。あ見なかったことにしてください。よっ。で、もう一回上に行く。ちょっと待って、こんな感じ？よし。これ怖いなー。このトゲちゃん。よっ。危ない。よっ。よっ。来た。で、助走を続けて、ポン。怖いよー。この木何？この木ももうあれなのかな？あの一部なのか？ほっ。よし、中間欲しいな。中間欲しいな。ここは平気なんだ。ツルツルって言って。あー、もう、来い。ちょっと待って。ほっ、ぽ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 っ。コメントで、ちょっと見えにくくなるけど、ほっ。で、こっち側いい。あー、コメントー、もうゴールじゃん。はぁ、はぁ、はぁ。来た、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 来た。ほっ、ぽっ、ぽっ。モーニング娘。結構好き。はい、続いてはオンホースピラン。死ぬたびに面白いことを言います。それではやっていきましょう。死ぬたびに面白いことを言う。ひねり、ティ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 。面白いことは、はい、何も考えてない。何も考えてないから、なんかプレッシャー。はい、ほい、はい、ほい。うまいからきっと死なないよ。トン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 。もうゴール。私の面白いことを言うまでもなくゴールになってしまうのか。おお、12秒。大丈夫かな、大丈夫かな。それーそれー。面白いこと、面白いことして、面白い。ああ、昨日私髪の毛は洗ってません。これ面白いことじゃない。面白いことじゃない。休みの前の日は結構お風呂に入らないことある。恥ずかしいことだな、それ。でもめんどくさくなっちゃうときない？あるでしょ。お腹いっぱいになるともう何もしたくないときとかあるでしょ。大丈夫、次の日休みだから起きたら入るから。はい。でもまだ入っていない。はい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 。あ、13秒恥ずかしいこと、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 どうぞ。5秒、5秒、5秒、5秒。マジ上、あ、下か、下か、下か。はい、2秒だよ。あー、いらなかったよ。面白いことを言います。面白いことを言います。袋から長い毛が生えていた。はい、待って、私もっとみんなからきっと可愛いイメージ、可愛くて繊細で純粋な感じのイメージなのに。
あるあるネタを言ってるだけだよ。ほくろから毛なんて生えてない。むしろ私毛とか生えてないから。これいらないんだったよー。危ない。せーピピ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 ピポイ。じゃあ最後にチャック全開でも別に恥ずかしくはない。